いい気分はしないな。清流騎士団のレオンだ。エリザ殿に取り付いてくれ。はい。エリザ様、レオン様がお見えです。まあ、レオンですか？お通しして。どうぞ、お入りください。おお、なんと可愛らしい女の子だ。エリザ殿に似て、さぞかし美しい娘に育つことだろう。まあ、レオンたら、おだてたって何も出ませんよ。いや、世辞などではない。でも、あの人には怒られてしまいますわ。あの人は息子を欲しがっていましたから、立派な軍人にするんだって。確かに、バルガスらしいな。レオン、どうしました？レオン。もしや、あの人の身に何か？はっきりおっしゃって。私も軍人の妻です。取り乱した。バルガス将軍は、砦での戦いで見事任務を全うされ、敵指揮官と死闘の末、残念ながら。エリザ様。大丈夫です。いつかこのような日が来ることは、覚悟していましたから。それで、あの人の最後はどうでした？猛将の名に恥じない、勇敢な最後でした。軍人の鏡のような。そうですか。しばらく。失礼。あなた。よしよし。この子の名前もお決めにならないで、言ってしまわれたのですね。バカな人。見つけたぞ。ここがバルディア城跡だな。あれがラングリッサーか。レアード様、向こうに敵が。何？レオン様が戻られるまで奴らをラングリッサーに近づけるな。はっ。帝国軍が先を越されたか。そうでもないみたいよ。帝国軍もラングリッサーをまだ手に入れていないみたいだし。よし、奴らより先に政権を手に入れるぞ。でもラングリッサーって光の末裔じゃないと持つことができないんだよね。そうね。古文書によれば、ラングリッサーを抜けるのはリアーナとシェリー、そしてエルウィンだけだ。ジェシカ様も光の末裔なんだが、ここにはいないからな。そうか。とにかく先を急ごう。帝国よりも先にラングリッサーを手に入れるんだ。
に従いその姿を現せ。水上部隊は城跡内で敵を撃破しろ。はっ。飛行部隊は突破した敵に当たれ。お任せを。バリスタ部隊は敵の後方部隊を叩け。私はレオン様のためにあの剣までの通路を確保する。やつはい。我が敵を撃て。よ渦よ巻き起これ。世の中まだまだ知らないことだらけだよ。
者の傷を癒したまえ。俺の剣を受けてみろ。くそ、また強くなったぞ。しかし、レオン様はいつ頃ここへ来られるのでしょう。もう随分時間が経っておりますが。レオン様はエリサ様のもとへバルガス将軍の死を伝えに向かわれている。人の死を伝えることは非常に